アーセナルを率いるミケル・アルテタ監督、マンチェスターシティの FW セルヒオ・アグロの獲得を否定した。A、スカイ・スポーツナが1日に伝えている。今シーズンのアーセナル、ダゾーンで、いつでもどこでも簡単視聴。1ヶ月無料を見、実施中、シティのエースを務めてきたアグエは、今季で契約が満了する。先月29日には、自身の SNS、今季限りでの退団を発表した。そのため、次の代が注目されている。そこで候補の一つに挙っているのが、今季得点力不足に悩まされたセナルだ。アルテタ監督はシティでジョゼ・プグアルディオラ監督のアシスタントを埋めていたため、アグエロのことは熟知してい、32歳の同選手は、まだ、トップレベルでできると、う声もあるだけに、獲得に動いても不思議でない。ただ、これについて問われたアーセナル、機関は、ノー、ノー、ノーと返答。彼の将来がどう、るか見守ろうと述べ、獲得を否定した。アルテ、監督は、アグエロがどこでもチームの中心にいることができると考えており、セルヒオは誰、見つけられないスペースに入る、独特のクオリティを持っている。彼は正しい次のプロジェクトを見つけるだろうとコメント。シティ対談も成功を収めるはずだと、太鼓判を押した。りょう。